僕の部屋のテレビの中で君は毎日侵されてるのさ。フェラチオパイズ日常プレイレイプに痴漢めがれてゆくのをただただ見ていた。不思議の国のアリスのように暗い闇に迷い込んで池袋の風俗店で働いてるって雑誌で見たよ。きっと君を迎えに行くからしたくない、セックスはもうしなくていいんだよ。君のことだけをララララララ、ずっと探していたよ。交差点でも夢の中でもこんなとこにいるはずないのに、季節は巡るけどララララな、思いは変わらないさ。君に出会えて本当によかった。スイートな夜に溺れ